地元の造船所でリメイクされた船を2020年2月に購入されたそうです。しかもね、ヤマハの船体にヤンマーエンジンが搭載されています。かんざしもやり替えられてますしね、ヤマハの船だけにがっちりとした船体です。デッキの上は頑丈。1984年12月に進水されているんですけど、年式は感じさせません。程度がいいです。いけすは2室、その他は物入れとなっております。このポリタンクは全部取り外しますからですね。ハッチもがっちりして重いもん。がっちりして重い。綺麗に塗装されてますからね。デッキの上もがっちりしてるし、ここからボルトでね、ちょっと取れるようになってる。ここからポイッと取れるようになってるね。両サイドにクルリンパって開くわけでしょ。これも全部ね、綺麗になったですね。綺麗か。この辺もやり替えてやるですね。はあ、トラックで運ぶときはこれ取らなくちゃいけませんね、おそらくね、高さ調整のためボルトで多分止めてるから、ここで取れるようになってる。ここ外せば、これが電動リールのスパンカーもここからスポッと取れるようになってますね。下はこんな感じ。これラダーですね。ここにこう握れるようになってるし、と取れるようにね、うまいこと作ってる。全部ピシャッと取れるようになっと、握れるようになっとうし、これがシリンダーもやり替えられてますから綺麗でした。ここにもある。ここはね、意外とね低めなんですよ。ここは繋がってるんですね。ここにバッテリーが。ハッチやっぱこれ重いね。これは敷いてるだけか。だけどまあ結構ね、敷いてるとこれ汚れちゃうんですけどね。まあ、こんな感じ。こっちは。あ、スルリンパ、うん、OK です、うん、スルリンパ、ここがちょっと取れてるけど、うん、まあまあちょっと固めだけどこのぐらい OK。 これもね、新品に交換されたそうですよ。これはね、取り外されますから。ここにね、2ステーション。これもね、めっちゃ綺麗だもん。これつけたばっかりっぽい。中を失礼して、サッシで作られた扉ですね。中はこんな感じ。ヤマハの船体にヤンマーエンジンのセット船です。ヤンマー 4CHK の HT 最大130馬力スピードは約2800回転で20から21ノット燃費もかなりいいらしいです。話によると造船所さんでオーバーホールをされたエンジンだそうですよ。ですからオイル食いもないし煙も吐かず調子はいいそうです。